オールスターを集めたというねすごいバンドなんですけども、皆さん私なんかよりも音楽経験がね結構、長い方がありまして、チャランゴのですね、奏者として有名な福田さんなんかと学生の時に一緒にやられていた方とか、素晴らしい方が一緒にいます。今まではね私ピチカルナという名前で、こちらに出ていたんですけども、ちょっとメンバーが転勤になったりしまして、私一人でちょっと今取り残されていますので、今日は東部の方のお手伝いで、こちらに参りました。そうですね、予定ですと10曲くらいやっちゃいますけども、主に南米のアルゼンチン、ボリビア、そうですね、ボリビア、ペルーのものが多いですね。今南米ですとチリで金と銅の鉱山ですかね、落盤事故がありまして、地下にたくさんの方が閉じ込められておりますけども、そのチリのちょっと上のボリビアという国の音楽が主体ですね。1曲目は、パハリージョという小鳥という曲ですけども、これは、アルゼンチンの曲ですね。それから2曲目のネグリータ、これはボリビアの、東部アマゾン地方につながるジャングル地帯の、タキラリというね熱帯の、リズムです。それから3曲目は、皆さんご存知、花祭りというね、アルゼンチンエルーマウアケーニという曲です。そして4曲目エンクエントルス出会いという、ボリビアのスタンダードナンバーです。マイクテストはあれかな。コロンビアのそれではバンドさんどうですか、準備はよろしいですか。いいですか。はい。それでは、ワールドミュージックバザール、2010、第1バッターは、ミルカミルカプラスワン、フォルクローレをお送りします。お願いします。
曲目パハリージョ小鳥でした。アップテンポの曲でしたけどね。2曲目はですね、ボリビア東部サンタクルス地方の、伝わるタキラリというね、熱帯リズムの曲です。ネグリータ、黒人の女の子のね歌なんですけどね、ネグリータという曲です。ネグリータでした。ボリビアはですね、モラーレス大統領という、先住民出身の大統領が、なることでして、今そうですね、中産階級より下の方には絶大な人気を誇っております。それでは、次ですけど、花祭り、これはエル・ウマウア・ケーニャという曲ですけど、シャンソンで大ヒットしたので、皆さんご存知だと思います。
ピードが速い。今日この七軒町へ来まして、皆さん出会うことができました。出会いという曲ですね。エンクエントールス。英語で言いますとエンカウンター。エンクエントールスです。今の曲の作曲者はですね、近郊の鉱山主だという話です。フォルヘ・コモリさんということですね。それでは次は、マリポーサ、蝶々という曲なんですけど、これは皆さんにもちょっと手を叩いてもらったり、足を叩くところがありますので、ちょっと真似して入ってみてください。
なみにですね、今長岡さんが回していたんですけど、これすごいんですけど、マトラカという打楽器の一種、ラチェットというね打楽器の一種なんですけど、マトラカというこれがなんとアルマジロ。これがあれですか、税関になんか賄賂を握らせて大丈夫です。大丈夫ですか。今ね、ワシントン条約でね、あれを持ってこられないそうなんですよね。次は、ボリビアの曲ですけど、悲しい人という、リャキルナという曲です。
飽きるな悲しい人でした。続きまして、ボリビアのスーパーグループ、ロスカルタスの、ナンバーで、大ヒットしました、ワイアイアイという曲ですけど、これはあれですね、植民地になった、アンデスのですね、スペイン人が、先住民に、言葉を喋らせないためにワイアイアイというね、和かやとかしか言ってはダメだとか言った、そういうなんか悲しい伝説に基づいているらしいです。ワイアイアイっていうね、ところがクライマックスのコーラスの言葉なんですけど、これは皆さんも真似してハモれますので、口ずさんでみてください。それではワイアイアイ。Why
間がいい進行できましたので、来た時にはやらないつもりだった曲を、ロンクローレの、アウトプトナというグルーポアイマラというね、超有名なグループでヒットしました。ミ・ラッサ、我が種族と。ミーラッサ、いやさすが本番に強い、練習よりはるかに素晴らしかった。感動しました。ではエルコンドルパッサー。
森野さんも前で、はい、ありがとうございます。次が最後ですね。どこのことですか？ボリビアです。ボリビアですか。これはね、ティンクですか？ティンク。喧嘩祭りのティンクというねリズムの曲なんですけど、専属ダンサーの、お笑い業界からちょっと来ました鳥居みゆき。一緒に踊りたい方はどうぞご遠慮せずに前へ来てください。では最後なんで手拍子お願いします。